生物の姿形を羨み、純粋はあらゆる形へと変化する。この水の力で裁きを与えよう。いかようにもなれる。それが水の力。地上の生き物は盤石な足場を失うことで力を失うだろう。いかようにもなれる。それが水の力。瑠璃のように落ちなさい。水の尊さを分からぬのなら、水の恐怖も知らない。相関化粧。足場を奪われた感覚を味わってみるがいい。いかようにもなれる。それが水の力。川や湖があり、空から雨が降るかぎり水は消えない。